ただいまから機甲科、特科、航空科の支援を受けた普通科中隊が実施する陣地攻撃の一例を展示します。攻撃部隊は関越台から見てグラウンドの右から左に攻撃を実施します。隊員の軽快な動きにご注目ください。お待たせしました。これより訓練展示を開始します。攻撃部隊指揮官は第37普通科連隊第1中隊長玉木憲一三等陸佐です。
約1個機械化分隊の敵はグラウンド奥に陣地占領中、自衛隊はグラウンド西からの攻撃開始、陣地攻撃を実施して当面の敵を撃破しグラウンド奥一帯を脱出する。火力支援部隊は直ちに陣地侵入を開始せよ。こちら銃迫撃砲招待了解、陣地侵入を開始する。こちら81ミリ迫撃砲招待了解、陣地侵入を開始する。こちら国家了解、陣地侵入を開始する。グラウンド右手前に侵入してきました部隊は第37普通科連隊重迫撃砲中隊の120ミリ迫撃砲及び第1中隊の81ミリ迫撃砲です。120ミリ迫撃砲はここ篠田山駐屯地からおおむね錦の浜、81ミリ迫撃砲はおおむね JR 大鳥駅に届く射程を有しています。グラウンド右奥、青旗の位置をご覧ください。兵庫県姫路市に駐屯する第3特化隊の FH70 が進入してきました。この火砲はここ篠田山駐屯地からおおむね伊丹空港に届く射程を有し、離れた位置から射撃して敵の戦闘力を低下させます。射撃準備よし。こちら中隊長了解、射撃を撃て。中隊長こちら国家、射撃準備完了。こちら中隊長了解、攻撃準備射撃を開始する。こちら国家了解、攻撃準備射撃を開始する。FH70 の射撃準備が整い、敵陣地に対し射撃を開始します。空砲射撃を行います。大変大きな音がします。耳を塞いでください。耳を塞いでください。射撃よーい撃て。対戦車小隊、こちら中隊長、火力支援のもと対戦車小隊は陣地侵入を開始せよ。こちら対戦車小隊了解。グラウンド右方向をご覧ください。前進を遅延する砲迫射撃のもと対戦車小隊が陣地侵入を開始しました。陣地を占領するのは第37普通科連隊第1中隊の対戦車小隊です。87式対戦車誘導弾、84ミリ無反動砲、マルヒト式携帯戦車誘導弾、110ミリ携帯対戦車弾により大気抗戦闘を実施します。こちら大気戦車隊、射撃準備完了。こちら中隊長了解、大気抗戦闘を開始せよ。こちら大気戦車隊、大気抗戦闘を開始する。小隊前方敵陣地装甲車撃て。こちら中隊長了解、中隊は突撃支援射撃最終弾弾着と同時に突撃を開始する。国家こちら中隊長、突撃支援射撃開始だ。こちら国家了解、突撃支援射撃を開始する。敵装甲車を撃破し、小銃小隊は突撃準備を完了しました。国家の最終弾に合わせ突撃を開始します。空砲射撃を行います。大きな音がします。耳を塞いでください。突撃支援射撃最終弾、射撃よーい撃て。弾着15枚、弾着5枚、弾着4、消灯
確保する。こちら中隊長、中隊目標ダッシュ了解。引き続き敵を警戒しろ。各職種部隊の力を結集し、第37普通科連隊第1中隊の攻撃が見事成功しました。展示部隊に大きな拍手をお願いします。訓練展示を終了いたします。